はい、では今回はですね、金曜カーソルというテレビに出演することが決定しました。しかも生放送です。今からですね、ここは立見駅なんですけれども、そのテレビ局の方に行ってみたいと思います。それでは冒険の出発です。ドラゴンが現れました。ドラゴンっぽくない？どこからどう見てもドラゴンですよね。怪獣ではないです。レベルが上がった。さあ冒険出発だ。てかもうほぼラスボス最初に倒した感じだよね。天空へと続く歩道橋、天空へと続く歩道橋です。お、ペガサスがいっぱい走ってます。ペガサスが、あれトヨタのペガサスだな。意味不明な山を発見しました。登ってみましょう。あれですね、ちょっと景色がよく見える、それだけですね。いや、それがいいんじゃないでしょうか。迷いの森発見です。テレビ局に行くのになぜこんな冒険をしないといけないのか。仲間発見。なんと鳩が仲間になりたそうにこちらを見ていない、飛んでっちゃいました。ということでようやく着きました。こちらが今回の出演する金曜カーソルのテレビ番組、そしてテレビ局でもありますワウワウさんです。ワウワウさんが W が見えてない。こうすれば見えるかな。あ、そうか、見えました。ここからはですね、セキュリティなどがあって、いろいろビデオは撮れませんけれども、それでは生放送でお会いしましょう。セミが浮かしているところが見れます。すげえ、あいつ飛ぶんだろう。あれ撮りたい。